甘露の法雨というのは、別に私がお経を作ろうと思って作ったのではないのであります。宗教というものは人間がこしらえるものではないのであります。神の人類光明化運動、あるいは人類救済運動として神から催されて自然に出てくるのが、これが本当の宗教であります。ところが野心家が自分が宗教というものをこしらえて教祖さんになるとか、あるいは宗教というものは政府の束縛がないとか税金がいらんとか、大変収入があっても税金がいらなければ都合がいいとかいうような利己主義的なことを考えて、そしてある団体をこしらえて宗教だと名前をつけたのが、日本では終戦後に随分たくさんできたんでありますけれども、こんなのは人造のものであって本当の宗教ではない、人造真珠みたいなもので本当の真珠より劣ること数倍であると、まあ、そういうことになるのでありまして、中を割ってみればガラスに、太刀魚の銀色の鱗が貼ってあるとというようなのがですね、人造真珠と言ってごまかされているようにですね、これは人間のこしらえた宗教である。ところが本当の宗教というものはそういうものではないのでありまして、自然にアコヤガイの貝の中に真珠の玉が生まれてくるように、自然とそこに光輝灿爛とした教えが生まれてきて、そしてその光によって人が呼び寄せられて自然に宗教がなると、これでなくては本当の宗教ではないと、こういうことになるわけなのであります。そういうことがこの谷口正治という、ただの肉体の人間が書いた一つの詩がそういう功徳を持っているというようなことは、これは到底常識で考えられないことでありまして、これはどうしても僕が手を動かしてペンを握って書いたにしたところが僕が書いたのではない、もっと素晴らしい、神秘のある何者かが書いたのであると、まあ、こう考えるしか仕方がないということになるわけでありましてですね、まあ、そういうようなところにこの水鳥の家の宗教としての発生の根源があるということになるのでありまして、人間がこれをこしらえたというのではないのであります。人間の植えたものは枯れるけれども、神様の植えたものは永遠に枯れないということになるのであります。